これお客さんの預かり物なんですけど、パソコンのパーツのメモリですよね。メモリちょっと今出してみます。美しい。実はパソコンパーツのメモリには貴金属 が含まれてるんですよね。貴金属が、まずこの差し込み口のところの金メッキはもう見た目通り金。よく YouTube でこの差し込み口のとこだけ金を回収してる動画見かけますけど、メッキですかね、これメッキ。すごい薄いですよね。あとこの四角い部品、IC みたいな、この中にも貴金属の金、銀、パラジウム入ってるんですよね、この黒いの。どうだろう、このメモリにも片面実装と両面実装っていうのがあって、これ見るともうほんと両面にびっしり IC がついてますよね。けどこういう片面はスカスカ、金メッキだけっていうメモリもあるから、もうこの本に関してはほとんど実装されてないですよね。これは古いタイプのメモリですね。こういうのは両面、片面。これをちょっとスクラップ屋さんが来るので預かり物なんですけど、これちょっと出してみますね。重量にしたら1キロかな。1キロか。1キロ。ほんと1キロぴったしってことある？こんなことある？おかしいな。1キロぴったし1キロか。これ今どのぐらいしてるんだろう、相場的に。あれ？もう一回待って。ちょっと待ってください。1キロ。これオークションで売ったのが高いのかな。ちょっとオークション見てみます。オークションの方がスクラップより高いです。けど4000ってのもあるから、1万、上限は1万、下4000。スクラップの人も重量で決まっちゃうので夢がないんですよね。1万、よし、お客さんに相談してオークションで売ってみます。圧巻です。メモリ祭り。これを
写真に撮ってオークション出してみます。オークションに出したんですけど全くダメでした。なんなんでしょうかね、1万とか1万4千とかいくのは。やっぱあれかな、リユースなんですかね、ジャンクメモリーだけど。とりあえず基盤屋さん来るので、もうスクラップとしてもう出しちゃいます。いくらになるかな、預かり品。とりあえずお願いします。メモリの単価出ました。重量は1キロなかったです。 0.99kg でした。単価は税抜き4600円で、税込みにするとわかんないけど、税込みにすると5060円。あの部品から金属の回収ができるっていうのが驚きですよね。金銀パラ、金銀パラ、すごいなぁ。都市鉱山ですよね。一般家庭にあるものから金銀パラの貴金属が回収できるっていう都市鉱山の話だから。このパソコンにもやっぱり金銀パラのバカの一等倍みたいに言ってますけど、回収できるんですよね、この。おー、すごい、まさに都市鉱山だ。以上。